司令部からのメールを確認。まだ何も言ってない。オペレーター6オート、トゥービーの会話を解析。推測、トゥービーはオペレーター6オーに対し何か地上のものを贈答したいと思考している。その通り。提案、貴重な花の写真。花の写真。報告、過去の記録によると女性の過半数が植物の生殖器である花を好む。画像データであれば通信のみでバンカーに伝えることが可能。推奨。砂漠に生息する砂漠のバラの画像データを撮影し送信する。なるほど。
目標地点の情報を入手。マップにマーク。工場の情報から何か分かったことはある？いえ、奴らの製造過程が分かっただけで。機械生命体についてはまだ分かってないことが多い。どんな情報でもいいから集めておかないと。ここがパスカルの言ってた商業施設の廃墟みたいですね。記録によるとデパートという場所だったみたいです。通れないな。何か仕掛けがあるんでしょうか？僕らも人間だったらこんな場所で楽しく買い物をしていたんですかね。
家庭の話は無意味。真面目だな、トゥービーは。警告、直上に機械生命体反応多数。森の王万歳。森の万歳。なんだよ森の王って。気を抜かないで、ナイエス。そんなこと言ったって僕はスキャナーモデルだから戦闘はあんまり得意じゃないんですよ。なんかあいつ逃げてばかりですね。怪しいから壊そう。トゥビー。ちょっと待って。破壊する。ダメ。何なんでしょう。あれ。この先が森のある地域みたいですね。敵アンドロイド戦闘状態起動。我らが森の王のために。森の王のために。来ましたね、トゥービー。油断しないでください。それはこっちのセリフ。気をつけて、ナイエス。はい。この機械生命体は王国とか王様って言ってましたね。奥の方に城らしき建造物が見えましたし、ちょっと行って調べてみましょうか。釣りを開始。
キャッチ。キャッチ。終了。これで依頼されてた写真の一座標は全部集まりましたね。でもどうしてこんな写真の場所が知りたいんでしょう。どんな人にも大切な記憶はある。その価値を決めるのは私たちじゃない。他人に分からなくてもきっとこれは必要な情報。そうですね。侵略者は剣大国志郎の我らが森の命を捧げる。我らの命を捧げる。機械生命体の言うことに耳を貸しちゃダメだ。君に迎えるべし。引くよ。戦え。
なんだろう、この小屋。その子たちはいじめるだ。ここから出て行け、出て行け。え、待って、なになになに。出て行け。Yeah.
さっきの機械生命体たち、王って言ってましたね。機械にも忠誠心が芽生えることなんてあるんでしょうか。Stay up, I'm gonna go.